写真特集、万歳。暴走キングコングの可愛らしい寝顔&寝姿まるで赤ちゃんのよう。爆弾発言清原和博。復讐したい人がいる。異常な食生活。石田一生19歳恋人。飯村貴子とのプライベート公開。カバちゃん。衝撃の顔面写真公開悪なき美への追求が思わぬ結果に。写真。春菜愛の45歳のすっぴんが話題。体重20キロ増でおっさん化。クロちゃんは糖尿病が発覚血糖値は即入院レベル。